皆さんこんにちは、ケンです。本日は私のグラベルロールの紹介になります。この 3T のエクスプローロなんですけども、完成車の状態で1回ご紹介はさせていただいたと思うんですけども、そこからもう数ヶ月経ちました。このフレーム数ヶ月使って思った感想は、フォークとかダウンチューブごついんですけども、もう本当見た目通りフロントについてはカッチリしてる感じ、リアについては結構しなるで、そのしなりがあるからこそなのか、私がちょっとパワー系なのか、結構ここにタイヤの跡はできるぐらいしなってくれて、振動吸収性がかなりいいフレームだなっていうのが、率直な感想になります。それを踏まえた上でいろいろカスタムしてきたんですけど、まず変えたのがハンドル。最初の完成車でイーストンがついてたんですけど、私のトレックドマーネにつけていたボントレガーのエアロカーボンハンドル、ボントレガーのカーボンステム、こちらを装着しました。幅は変わらず 420mm なので、特にハンドルの操作の違和感はないんですけども、やはりハンドル周りを軽くすることによってグラベルライドをした時にですね、振動吸収が良くなったなっていう印象になります。ボントレガーを装着することによって、ブレンダーシステムのマウントを使ってガーミンとボントレガーのライトをつけてたりとか、あとはリモートコントロールとかもつけてたりします。 3T のケーブルの取り回しっていうのがかなり特殊でして、こうやってトップチューブにケーブルが入っていくんですけども、これは普通に車屋さんで配線まとめるやつですね。見た目をスッキリさせてます。バーテープはブルックスのカンビウムっていうものを使ってます。2020年のリミテッドエディションのカラー、茶色になります。化粧テープはコットン素材、グラベル向きのバーテープになってくるんですけど、分厚くてグリップ感があって、汚れづらいっていうものになります。セットでサドル、カンビウムのグラベルロードですので、土のイメージとか砂のイメージの茶色を取り入れてみようということで、思い切ってリミテッドエディションを2つ購入しました。サドルもですね、柔らかいです。パッド入りショーツを履かなくても全然お尻が痛いって感じたことはないです。あえてデメリット言うなら、ちょっとキシキシと音が鳴る、こういうふうにたわむおかげで振動吸収は良くなってるんですけど、キシキシ音が鳴ることがあるので、定期的にここにトルクスのボルトが刺さってるんですが、増し締めが必要かなっていう感じです。ステムのとこにあるスペーサーなんですけど、パーカズのオイルスリックのスペーサーを使ってます。通常紫の部分が多かったりするんですが、これがちょっと緑の部分が多いんですね。で、個体差があると思うんですけども、これを見つけた時に即買いしたものになります。ここを変えたからといって何かしら軽くなったとか性能が上がったっていうのはないんですけど、ただの自己満足ですね。見た目のためだけに買いました。で、ボトルケージはブラックバーンのボトルケージです。このフレームの幅が狭いものですから、長いボトルを入れた時に縦に取り出しづらいっていうことで、こう右に取り出せるようになってます。かなり頑丈な素材でできてますので、壊れることも少ないかなっていう印象です。こうやってかなり伸びますね。ボトルケージかなり伸びます。で、こっちを右出し、こっちを左出しにしております。ペダルについては XTR の SPD ペダルを使ってます。車輪は WTB のものがついてたんですけど、フルクラムのレーシング7、こちらを装着しました。組み合わせとしてはローターはデュラエースの 160mm のものになります。ブレーキシステム自体はライバルのままになってます。タイヤについてはライドの状況によって変えてきますが、今はシュワルベの G1 バイト、オフロード特化型のタイヤを装着してます。トレッドパターンが珍しくてですね、前後で向きが違います。シュワルベからそういう風に書かれていたので、そのまま変えただけなんですけども、オフロード特化のタイヤとはいえ、オンロードでも走りやすいです。タイヤについてはグラベルキング 43C だったり、バイトだったり、またオールラウンドっていう風に交換していきたいと思ってます。で、最後にここについてるのは、初めて見た人からはバッテリーですかって言われたんですけど、これはチューブレスタイヤのパンク修理キットになります。簡単に言うと、穴が開いた時にそこの穴を外側から埋めるっていうツールになります。まだ使ったことはないんですけど、これもブラックバーンのものを買いました。なるべく使わないのが望ましいんですけども、実際のところ早く使ってみたいなっていう風な感じです。
以上が今私がメインで乗ってるグラベルバイク 3T のエクスプローロの紹介でした。よければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。